こに言わなって言った感じ。あ、座れ座れ。まだ iPad 見てちょっと焚き火ぐらい落とすよね。あーうめえ。だけどこのベンチはね、ロングにできるベンチだから古くなってもね丈夫なんですよ。ご飯するようなクッパリとかそうだから。上の羽も下の羽も生えてるので、僕も結構気になる。と岩の間のね、大変なね流れのところで生きてるからね、骨もね肉もね強いんだよ。これも骨？うん、骨は避けて、白い、それも骨だ。背骨、背中の骨。背骨？うん。これは骨？それも骨。白いところがお肉だから食べれるかな。うん、骨。白いところがお肉だから。白くて柔らかいところ食べない。これは？食べてみたら分かるね。硬かったら骨だから出しない。体の顔の骨かもしれないし。うん、白いのは肉だ。うまいっしょ。お酒と一緒にね、食べたら最高だけど、まだちょっと早い。これちゃったよ。ちょこっと。サチが魚加えたドラムになってるからいいですけど。それ骨だね。どうだった？夏。